皆さんこんにちは。今回はカンガルーについて見てみましょう。カンガルーどんな特徴があるかな？さあ始まるよ。カンガルーはオーストラリアの草原に住んでいます。オーストラリアはここ、日本はここだよ。コアラが住んでいるところと同じだね。そうです。コアラについての動画もあるので、興味のある子はぜひ見てみてね。カンガルーはジャンプが得意。1回のジャンプで10メートルも飛ぶことができるよ。ジャンプするときは後ろ足だけでジャンプし、前足は使わないよ。長い尻尾でバランスをとっています。ジャンプ上手だね。一方、歩くときは前足も使うことがあります。4本足で歩くんだね。前足の指は5本、後ろ足の指は4本です。そしてカンガルーのオスとメスです。オスの方がメスよりも体が大きいよ。そしてメスには赤ちゃんを育てるための袋がお腹にあります。オスには袋がないんだね。カンガルーの赤ちゃんはお母さんの尻尾の付け根にある穴から生まれます。生まれた時の大きさはたったの2センチほど、1円玉と同じくらいの大きさです。とっても小さいんだね。そんなに小さい赤ちゃんですが、生まれると自分の力でお母さんのお腹をよじ登ってお母さんの袋の中に入ります。お母さんのお腹の袋の中には乳首が4つあります。お腹の袋の中でおっぱいを飲んで育ちます。袋の中におっぱいがあるんだね。生まれてから5ヶ月から7ヶ月ほど経つと、毛も生えて耳も大きくなり、カンガルーらしい姿になっています。袋から顔を出して外の様子を見ています。いつもお母さんと一緒でいいね。赤ちゃんはおしっこもうんちも袋の中でします。そうするとお母さんは袋の中をなめてきれいにしてくれます。お母さんって優しいね。生まれてから8ヶ月くらい経つと、お腹の袋の中から出るようになります。カンガルーは草を食べます。子供も草を食べる練習を少しずつ始めるよ。でも子供はいつもお母さんのそばにいます。危険を感じるとすぐお母さんの袋の中に戻るよ。見て見て、足が袋から飛び出しているよ。袋の中に体が収まらないくらい大きくなってもお母さんの袋の中に入ります。重そうだね。子供は生まれて1年半くらいまではおっぱいを飲みます。袋の中に入れなくなると頭を袋の中に入れておっぱいを飲むよ。おっぱいは栄養たっぷりだし安心するよね。そして生まれて2年くらい経つと大人の姿になります。暑い時は体をペロペロします。そうすると体温が下がるよ。また長い間雨が降らないことがあるので、水辺を見つけるとたっぷり水を飲みます。たっぷり飲んでおけば1週間ほど水がなくても我慢することができるよ。でも子供は1週間も我慢ができないよね。喉が渇くとお母さんの唾液をもらいます。お母さん喉渇いてしまうね。
オーストラリアには肉食動物はあまりいないのですが、ディンゴという犬の仲間はカンガルーを襲って食べることがあります。危険を感じると後ろ足で地面をドーンと鳴らして仲間に知らせ、みんなでジャンプして逃げます。車と同じくらいの速さで走ることができるよ。カンガルーは足が速いんだね。そしてカンガルーは優しそうな顔をしていますが、実は激しい戦いをします。オスはメスを奪い合うためパンチやキックをして戦います。子供の頃から戦いごっこをして遊ぶよ。最後まで見てくれてありがとう。カンガルーについて少しわかったかな？頑張った子にはプレゼント、何が出てくるかな？カンガルーのメダル。他の動画も見てみてね。新しいメダルがもらえるかも。バイバイ。この動画がいいねと思った人はチャンネル登録お願いします。